てくださった方、昨日はマリンチいたけど今日はホテルです。そう、一昨日くらいに引っ越しをしちゃって、家がなかったのでそう、ちょうど一昨日ぐらいに引っ越しをして、家がなかったのでマリン家に泊まりました。ありがとうございます。最後に会いたかった、会いたかった。そう、最後ですね、ショールーム。アカウントしばらく消えないから、まだちゃん、そうなんですかインスタライブはさあ、いつでもできるじゃないですか、次の日とかでも。でもショールームはさ、その名前があれだから。アミナミツーショット踊り、そう、アミちゃんとマリリンが来てくれました。嬉しい。アイちゃんもメッセージくれました。リオナもね、リオナはこの前会って、そう、この前一緒に会ってご飯食べて、卒業祝いのプレゼントくれました、リオナお疲れ様、ありがとう。公園行ったよ、お疲れ様、ありがとうございます。ね、公演感動したよ、メンバー神だって、ありがとう。そうだよね、そう、8人までしかさ出れないから、そう、でもレゾンデートルでやりたかったから、そう、レゾンデートルにしたんですけど、あとは普段仲がいい3人、ことちゃんとななほと、マリンだマリンも来てくれました。みんなさ、そう、ナンバトルとかアイアンさんのリハとか卒コンのリハとかで忙しいのに覚えてくれて、本当に優しい。みんなブラさんしか勝たん、それな。未来とかも来てくれ、アーノン、さっきね帰る途中でね、アーノンとハルちゃんに会いました話した。卒業おめでとう、ありがとう。DMM 最善で泣いてました、あは最善、 DMM 最善、皆さんなってくれましたか。友達も見てくれた DMM手で持ってるからめっちゃ手ぶれがやばい。見てて、もう東京大阪だよ。ドレス似合ってて、ありがとう。配信イベントの MC はもうしないんですか。しないです、卒業したので。引っ越ししたんじゃ、そう、一昨日ぐらいに引っ越ししましたでも引っ越しというか、親がやってくれて、親が荷物を運んでくれただけです。何もやってないマジで、引っ越し一人マリン家に行きました。開始2秒でレゾン出てきてない、そう、レゾンデートルで、そう、なんか普段レゾンデートルってなんだろう、めっちゃ
なんか闇みたいな感じの曲だけだったから、そうか、そのテーマを守ろうとしたらなんか卒業公演めっちゃ闇になっちゃうからそう、ナミの好きな曲とか、あと皆さんに聞いて曲にしました。 SNS は続ける、続けるけど、でもそんな、なんかそういう機会なさそうどうなんだろう、どっか行くとかさ今できないし、ツイッターよりはインスタだと思います。でも僕だけの君でいてほしい、大好きで見れて嬉しかったね。え、そう、めっちゃナミも大好き、僕だけの君で、だから今日の公演の曲全部大好きで、影穴から泣いた、早っホワイトデーにはキュンとしたな。そう、大好きなんですよホワイトデーには。ホワイトデーには何か起きるのかな。餃子、あ、なんかギフトありがとうございます。見えてなかった。なんだこれは、タコ味方長さんとリュウトさん、松さんも、クマさんありがとうございます。いっぱい、ケンちゃん、味方長さん、キクちゃん、イクミーさん、ヨシラッシュさん、タクマさん、サットンさん、ひろゆきさん、しいたけさん、たくさん、めっちゃ回ってる待って、ミラーボール、なかやん、三井さん、くまちゃんタワーありがとう、カツサンドさんもありがとうございます、カオパドちゃん、あやちゃん、ダーヨシさん、服部くんさん、タコさん、ビート&ビートさん、かなちゃん、たるきちさん、ヤンカーさん、ありがとうございます。おめない、たくさん送ってくださって出会ってよかった、ありがとう。最後にナミミの握手会に行きたいですね。握手会が本当に今ないのが辛いんですけど、卒業した今だから、ナンバトルはズバリどこ押しどこ押し、どこ押しとかはないな。なんかみんな、なんか初めてこういうなんか外から客観的に見る立場になって、本当にみんななんか裏でみんな辛い思いしたりしてしんどそうにしてても、ステージ上では笑顔でキラキラしてて、なんか本当にみんなどこのチームもどのメンバーも頑張ってるから、なんか推しとかはあんまない、なんか押すとかそういう感情にならない、なんかとにかくみんな偉いっていう気持ちになる。もうちょっとで終わりますね、ナンバトルも。そう、ナンバトルがさ、めっちゃなんか忙しいというか大変だし、アイアンさんの卒コンリハとかも大変なのに、みんなが覚えてくれて本当にありがたかったです。ギフトが追えません、たくさんあって。ガミさん、
レイタさん、ひろゆきさん、みやこブルーさん、ありがとう。あ、こうへいさん、くまちゃんタワーありがとうございます。まささん、いてー、しんどい。このん、何系の勉強する人生の勉強しよう何系、まだあんまり考えてはない。チヒと写真撮れてなかったのか。そう、チヒさんが終わった後、その幕のはけたところいらっしゃってプレゼントくださいました。チヒさん大好きだ。チヒさん、アハハ、ナミちゃん出会って幸せだったって、心からありがとう。こちらこそ。メゾンデートルのみんなには感謝しか、それな、それなですよ、みんなに。やっと推しメン決まったのに、まみちゃん卒業しちゃった。そう、最近なんか推しましたとか言ってくださる方が多くて、やばいね、めっちゃごめんなさい、手ぶれ。嬉しい。ギャルに戻るそう、加入前めっちゃなんか、加入前染めてたからさ、加入してから黒染めしてないめっちゃ芋だった。チヒーさんツイッター見ましたよ。みんなのメンバーがツイートしてくださってるの見てるけど、ちょっと先にショールームした。始まる前ナミミの笑い声来たよ。え、無理なんだけどわ、お城が来てる。お城タワー、これはけんちゃん、ハットウさん、お城タワーはどこだ。ありがとうございます。たくさんありすぎて全然追えない。こうへいさんか、ありがとう。コメントもたくさんありがとう。ずっとスマホ持って配信、そうなんだよ何もなくて、大学行ったらなみちゃんのミスになれる。ミス、あ、ミスなんじゃないな、なれないよ、大学は行かないです。のみちゃんね、どうしました、ありがとう。めっちゃ前の コメント読んでたわめっちゃ前のコメント読んでた。終わった後、マリリンとアミちゃんとか、その出演者でみんなで劇場でご飯食べた8時まででね、やってないし、ちょっと人数で外食はいけない、劇場でご飯食べました。
岡本は茶髪しか語って、そう、昨日じゃないわ、昨日だ、昨日染めました、染め直した。オーディションの時ネイルしてたのが先生オーディションでネイルして、卒業公演でネイルしないっていう。鍋かけなかった、かけなかった？最初で最後だけのみちゃんの配信見た、ありがとう。そう、最初で最後、手がしんどい。ピューロランドでグリーティングお願いします。ピューロランド行きたいな。VTR 後の白いドレス綺麗すぎて感動したそう、最初はなんか卒業式で着たドレス着ようと思ったんですけど、めっちゃね露出狂だったからやめました。なみちゃん今のピアスです。そう、ピアスしました。今日揺れるやつ、揺れるピアスしました。マリンちゃん手紙ありがとう。みんなに手紙書いたの。あとなんかそう、みんなにさお礼の品みたいなのをあげようと思って、でなんか何がいいのかなって考えたら、やっぱなんか物もらっても嬉しいけど、なんかみんなお金が欲しいかなって思ってそう、でもなんかみんな自分自身で好きなものを買って欲しいなって思って、商品券にしましたあ、商品券でそう、一番嬉しいかなって思ってさ、商品券3枚全国百貨店共通商品券を3枚プレゼントしました、みんなにママのお金でうん、現実的すぎてフフ3000円だよそう、デパコスとか1個ぐらい買えるかなって思って、そしたらママが「商品券でいいじゃん」っつって商品券にしました。いや、みんなプレゼントくれましたそう、嬉しかった。ママなんかめっちゃこういうのさ乗り気な人でさ、なんかみんなに何を送るのみたいな、何なんか今日もなんかスタッフさんとか衣装さんとかさメイクさんとかにあげるお礼の品みたいな、ナミが自分で買ってあげたんですよ。なのにママからも買ったって言ってめっちゃ買ってた。何人分用意したんですか？7人分自分のお金じゃないナミはお金ないんで。わあ、お城がたくさん、ありがとうございます。皆さん、しいたけさん、お城ありがとうございます。皆さん、お城他にもいっぱいありがとう。なんか画面が重いな。ありがとうございます皆さん。
商品券。でも実際商品券が嬉しくないですか？また大阪に遊びに来てね。うん、フッカルなので、フッカル選手権、東日本部門第1位で生まれたので、何かあったらすぐに行きます。大阪に行きます。なんかやっと大阪の土地感というか、道とかも覚え出して、位置関係とかも覚え出したから、次来る時は友達とかを紹介できる、大阪を紹介できるぐらいでしたね。マリリソディズニー行くとき止めてあげて OK。 鍋場したいよね。そう、リオナとさ、ワカポンとご飯食べたとき、鍋の感じが何？なんでみんなそれをしてきてるの？兄ちゃんも高校卒業だね。ね、そう、高校卒業祝いで赤本手紙、うわー死ぬ。そう、なんかさ、漢字書かなすぎて間違ってました。やば、まだ見てない。そう、次回まで鍋の字を勉強していきます。リーちゃん元気なんだろうか。リオナ元気だったよ。なんかめっちゃ一人で喋ってたリオナ。なんかさ、ずっとなんか自分の話をさする時間と、人の話を聞く時間と、独り言を言ってる時間が多分生活の全部だと思う、リオナは。マジでずっと喋ってた。かわいい。一緒にお笑い見ました、テレビで。テレビで見ました。そう、リオナ3歳も違うんですけど、全然。でもさ、普通に考えて、なんか普通に生きてたらさ、なんか社会だったら、まあ3歳差とかでも関わりは全然あるけど、学生ってあんま3歳差の人と関わったりしないから、若い頃って。だからなんかそんな年の差を感じさせないというかね、楽しかったです。リーナが聞こえてる。そう。リオナマジでずっと可愛い。トゥールトゥール、アミちゃんにもマリリンにも会えたし、なんか辞めてからもこう会ったりできてて嬉しい。でもなんかそれは大阪とか関西に住んでるから、合ってる、あ、
合ってるみたいな、会える簡単に、簡単には会えないけどさ、会えることが多いけど、ネムは帰っちゃうからあんまりそんな頻繁に会えるなくなるけど、でももう毎日連絡しますみんなに。卒業旅行できたらな、そう卒業旅行したいねって話してた。そう今日友達も DMM で見てくれた。位置情報アプリ入ったままない、入ったままだよ。リナとか誰、マリンとリナとハーサとマリリンとアミちゃんとレイコとナナホがいます。位置情報アプリ。パパとママ来てた、来てたよ、見てた。メンバーに実家バレバレやん。そうだよ、みんなの実家めっちゃし分かるね。ナナホの位置情報いつでもナミちゃん知ってるのか、知ってる。お互いバリバリ知ってる。アミルン連絡しまくるらしい、来るだろうな。ナミもします、みんなと連絡取る。絶対に連絡取るよ。ことちゃん、ん？と仲良くしたい。はい。DM はこれからも送っても全然、皆さんのいろんな人生の不満とかもぶちまけてください、ナミに。ランちゃんにも連絡取ったら、ランちゃん全然連絡取れないな。まだLINE グループ大会してない。ナミは結局誰と一番仲良かったの？それな、うん、でもなんか卒業公演に出てほしいって思うメンバーがいすぎて、なんかそれはすごい幸せなことだったんだなってめっちゃ思います。なんか思い出、みんなと同じぐらいに、みんな一人ずつさ同じぐらい思い出があるから、誰と一番仲良かったとかはなかったけど、みんなと仲良くできて嬉しかったな。予想してたメンバー全員出ててビンゴってなった。ね、ハースとかミカニャンとかケイトとかアーノンとかミライとかも出てほしかったけど、でもドラさん全員ってなると8人超えちゃうので、
できなかった。でで、で、で、暗くなった。あと5分ピエン。ちょっと揺れます、一回ちょっと揺れるぞ。ポずっと言えたぞ死ぬごめんなさい。あと4分。でもインスタライブとかでもまた感謝の気持ち伝えたいと思うので、皆さん見てね。じゃあランキング読みます。めっちゃハウスダストやばい。ここ13位、デルタさんありがとうございました。12位が三井さんありがとうございました。11位が味方町さんありがとうございました。10位がカオバドちゃんありがとうございました。9位がしいたけさんありがとうございました。8位がカツサンドさんありがとうございました。7位がにくみーさんありがとうございました。6位があやつんありがとうございました。頑張ってね。5位がたくまくんありがとうございました。4位が松さんありがとうございました。松さん。3位がヨジラッシュさんありがとうございました。2位がこうへいさんありがとうございました。そして1位がけんちゃんさんありがとうございました。たくさん皆さんもギフトとかたくさんお城とか送ってくださって本当にありがとうございます。いっぱいありがとう。ありがとうございます。口に色がない理由お疲れ様ありがとう。改めて卒業ありがとうございます。本当にまたまたどこかでお会いできたら嬉しいなありがとう皆さん。あと45秒ぐらい。ありがとうございました皆さん、頑張ってね。ありがとう皆さんも頑張ってください。人生人生頑張ってください。また応援会える機会があったらよろしくお願いします。バイバイ、またね。バイバイ。バイバイ。